神が天と地を創造されました。創造主なる神はこの世の何者にも勝るお方です。そして永遠に変わらないお方です。その存在、知恵、正しさ、真実において永遠に輝いておられます。創造主はご自分の素晴らしさを表すためにこの世界を作られました。私たち人間はそのお方の偉大さを知るときにこの上ない喜びに満たされるのです。聖書によると人間の起源は創造主にあります。なぜなら神は人間をご自分に似せて男と女に作られたとあるからです。そして人間にこの世のすべてのものを治める特権を与えられました。ところが人類の歴史の始めにある事件が起きました。罪がこの世に入ってきたのです。私たちの最初の先祖であるアダムとエバはこの時神様に逆らい罪を犯してしまったのです。罪とは思いと言葉、そして行いにおいて神に逆らって生きることなのです。創造主なる神に背を向け罪を犯してしまい、最初の素晴らしい状態から真っ逆さまに落ちてしまったのです。もはや神を愛し尊ぶのではなく、私たちは自分自身を神様よりも愛してしまうようになったのです。創造主なる神の道から外れた人生、罪に支配され悪と苦しみ、そして死へと自分自身を追いやるほかなくなりました。しかし神様の私たち人間に対する深い愛は変わりませんでした。そして救い主を送られることを約束されたのです。その深い愛ゆえに神様は私たちを罪と死から救い出し、和解への道を約束されたのです。神は実にその一人子をお与えになったほどにこの世を愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。神様は私たちを救うためご自身の一人子イエス・キリストを与えてくださったのです。ところでその6ヶ月目に御使いガブリエルが神から使わされてガリラヤのナザレという町の一人の処女のところに来た。この処女はダビデの家系のヨセフという人の言い名付けで名をマリアと言った。御使いは入ってくるとマリアに言った。おめでとう、恵まれた方、主があなたと共におられます。しかしマリアはこの言葉にひどく戸惑って、これは一体何の挨拶かと考え込んだ。すると御使いが言った。怖がることはないマリア、あなたは神から恵みを受けたのです。ご覧なさい、あなたは身ごもって男の子を産みます。名をイエスとつけなさい。その子は優れたものとなり意図高き方の子と呼ばれます。また神である主は彼にその父ダビデの王位をお与えになります。彼は常しえにヤコブの家を治め、その国は終わることがありません。そこでマリアは御使いに言った。どうしてそのようなことになり得ましょう。私はまだ男の人を知りませんのに。御使いは答えて言った。聖霊があなたの上に臨み、意図高き方の力があなたを覆います。それゆえ生まれるものは聖なるもの、神の子と呼ばれます。
ご覧なさい、あなたの親類のエリザベツもあの年になって男の子を宿しています。不妊の女と言われていた人なのに今はもう6ヶ月です。神にとって不可能なことは一つもありません。マリアは言った。本当に私は主のはしためです。どうぞあなたのお言葉通りこの身になりますように。こうして御使いは彼女から去っていった。我が魂は主をあがめ、我が霊は我が救い主なる神を喜びたたえます。主はこの卑しいはしために目を留めてくださったからです。本当にこれからのちどの時代の人々も私を幸せ者と思うでしょう。力ある方が私に大きなことをしてくださいました。その皆は清く、その憐れみは主を恐れかしこむ者に世々にわたって及びます。主は身腕をもって力強い技をなし、心の思いの高ぶっている者を追い散らし、権力ある者を大いから引き下ろされます。低い者を高く引き上げ、飢えた者を良いもので満ちたらせ、富む者を何も持たせないで追い返されました。主はその憐れみをいつまでも忘れないで、そのしもべイスラエルをお助けになりました。私たちの先祖たち、アブラハムとその子孫に語られた通りです。イエス・キリストの誕生は次のようであった。その母マリアはヨセフの妻と決まっていたが、二人がまだ一緒にならないうちに聖霊によって身重になったことが分かった。夫のヨセフは正しい人であって、彼女を晒し者にはしたくなかったので内密に晒せようと決めた。彼がこのことを思い巡らしていた時、主の使いが夢に現れていった。ダビデの子ヨセフ、恐れないで、あなたの妻マリアを迎えなさい。その胎に宿っているものは聖霊によるのです。マリアは男の子を産みます。その名をイエスと付けなさい。この方こそご自分の民をその罪から救ってくださるお方です。このすべての出来事は主が預言者を通して言われたことが成就するためであった。見よ、処女が身ごもっている。そして男の子を産む。その名はインマヌエルと呼ばれる。訳すと、神は私たちと共におられるという意味である。ヨセフは眠りから覚め、主の使いに命じられた通りにしてその妻を迎え入れ、そして子供が生まれるまで彼女を知ることがなく、その子供の名をイエスと付けた。その頃、全世界の住民登録をせよという勅令が皇帝アウグストから出た。これはクレニオがシリアの総督であった時の最初の住民登録であった。それで人々は皆住民登録のためにそれぞれ自分の町に向かっていった。ヨセフもガリラヤの町ナザレからユダヤのベツレヘムというダビデの町へ登っていった。
彼はダビデの家系であり羊でもあったので、身重になっているイーナ漬けの妻マリアも一緒に登録するためであった。ところが彼らがそこにいる間にマリアは月が満ちて男子の初子を産んだ。それで布にくるんで貝羽桶に寝かせた。宿屋には彼らのいる場所がなかったからである。